で、しっかりした制度改革もですね、同時に行っていかなきゃいけないと思います。例は大石さん、大石さんはどう考えますか。はい、まあ、この問題はですよ、議員に派閥が裏金を渡すというのは、派閥も犯罪、議員も犯罪、これは現行法、政治資金規正法で、それを変えなくても処罰できるんです。ここから議論をそらしたらダメなんですね。犯罪なんですから、自主性じゃないんですか。自民党の方が疑念を晴らさなきゃと言ってるけど、もう犯罪ですから、疑念を晴らさなきゃじゃないんです。だから、その政倫審で議論しようやないかっておっしゃってるけど、まあ、非常にこれは生ぬるいものになると思うんですね。だからこの議論をずらさずに、早く全部洗いざらいして自主性と、もうこれにつきます。自民党の浜さんに伺いましょう。厳しい指摘もありますけれども、どうでしょう、自民党の大井さん、簡潔に、先ほど質問してますからね、簡潔に何ですか。そうですね、議論されているように、本質というのは、大資本が政治に介入させるような政治が行われてきて、数十年それが治っていないよっていうことが争点なんです。だから、一握りの金持ちとか経済界が政治を使って、万博とかカジノとか、ますます儲けさせる仕組みを断ち切れるかどうかっていうのが、この主な争点なんです。だから、そういうルール作りでないと、やるんかやらんのかじゃないんです。はい、のために、今、何が必要と考えますか、れいわ新選組の大石さん。そうですね、国民をなめない、嘘をつかないという、まあ、大変レベルの低い条件が必要なんじゃないかと私は思うんです。自民党の方々が国民の間で何と呼ばれているか、先ほどからずっと言ってますけど、ハッシュタグ犯罪者集団とか、ハッシュタグ泥棒が政権担当、日本すごいって SNS でそう言われているんですよね。だから国民はいつ議員辞職するんだろう、いつ内閣総辞職するんだろうってカウントダウンしてるのに、でも自民がとぼけていれば、そして今回ももう逃げおおせれると、鷹をくくってる感じじゃないですか。こうやって国民をなめてるっていう、まあ、それを脱却しないと、いい、国会運営、国会審議の充実っていう話にならないと考えます。自主性じゃないんですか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 。